ただいまより重賞競争 JRA 認定競争日高軽芝農業協同組合協賛 JBC2022 盛岡紋別開催記念第13回知床賞 M3 の表彰式を行います。まずはじめに優勝馬ラビリントス号の関係者の皆様をご紹介します。馬主有限会社キャロットファーム様、生産者ニーカップ橋本牧場様、調教師田中淳二様、騎手落合健太様、厩務員加藤明美様でございます。はじめに日高軽芝農業協同組合組合長賞の授与です。代理といたしまして滝山開催室務委員長より馬主調教師騎手厩務員に対しまして日高昆布が贈られます。それでは馬主有限会社キャロットファーム様おめでとうございます。続きまして調教師田中淳二様おめでとうございます。騎手落合健太様おめでとうございます。厩務員加藤明美様おめでとうございます。続きまして岩手県馬主会会長賞の授与です。一般社団法人岩手県馬主会会長山本武史様より馬主に対しまして商品券が贈られます。馬主有限会社キャロットファーム様おめでとうございます。最後に開催室務委員長賞の授与です。滝山開催室務委員長より馬主調教師騎手厩務員に対しまして賞状が贈られます。馬主有限会社キャロットファーム様賞状でございます。おめでとうございます。続きまして調教師田中淳二様賞状が贈られます。おめでとうございます。続きまして騎手落合健太様おめでとうございます。厩務員加藤明美様おめでとうございます。ファンの皆様お集まりいただきまして誠にありがとうございます。関係者の皆様に今一度大きな拍手をお送りください。ありがとうございます。以上をもちまして表彰式を終了いたします。本日誠におめでとうございました。